そんなに熱くないから本体もオーバーヒートしてない。やっぱあの日暑かったからか。確かにね。どうもこいつはやっぱりなんか遅い動きがなんか読み込んだり書き込んだりするとか、なんかボタンを押して動画を終わらそうとしてもなんか反応が鈍い。